皆様こんばんは。私は株式会社セラフ榎本の社長の榎本でございます。皆様方のワンちゃん猫ちゃんのリフォーム等ございましたら、ぜひ私どもに設計からさせていただきたいと存じます。また新築増改築も承ってまいります。ワンちゃん猫ちゃんの使用をしっかりと組まさせていただきます。今日はですね、市川團十郎さんについてお話をさせていただきたいと存じます。これより1本前に成田さん新勝寺のお話をさせていただきました。実は私ずっと成田さん新勝寺に毎年行くもんですから、豆まきをですね、実はしたことがあるんです。で、その豆まきをした時のお話なんですが、豆まきはですね、紙紐をこうギュッと来てですね、そして成田さんの境内のところに行っていただいた豆をこう出すわけですね。で、よくテレビでいうとお相撲さんとか芸能人とかがこうよく出て、いるやつなんですけども、それです。で、実はですね、私も一般参加でございますので、豆まき紙紐を着てですね、こう階段のところにこうずーっと来て並んでたんですね。で、お相撲さんとかですね、朝ドラの方とか朝ドラですね、あと大河ドラマですか、大河ドラマの方とかがこう来るんですよ。そうするとですね、芸能人ですから、ずっとこう並んでないでこう頭の方行っちゃうわけですね。階段を横だーっと通っていくんですよ。それで、成田さんの方もですね、それを、どうぞどうぞっていうことで上にこう させるんですね。でですね、成田さんの人が私のすぐ後ろの人にですね、声をかけたんですよ。どうぞ上前行ってくださいと。したらですね、それが市川團十郎さんだったんですね。で、市川團十郎さんがですね、さんがこう言いました。いやだってみんな並んでるじゃないか、私はここで結構ですと、こう言ったんです。私は、その言葉にですね、大変しびれまして、やはりですね、どんな方でもあるいはこう順番を待ってる人がいるので、順番をしっかり、待ってですね行く、これはですね、もう本当に素晴らしい日本人の心だなっていうことを感じました。それでですね、そんなことがあったんで、市川團十郎さんのお話をさせていただきました。皆様方のワンちゃんの、猫ちゃんのリフォームにはセラフ榎本、セラフ榎本によろしくお願いいたします。ありがとうございます。